はい、どうも笹原です。今回は朝起きた時に全身ガチガチになってしまって寝起きの時に痛みが出てしまうたった一つの理由とその解決法についてお伝えします。最近朝起きた時にすごく体がガチガチに感じる、それで動かした時に痛みが感じて、で痛い中でも徐々に起き上がって、で動いていくと痛みが落ち着く。昔はそんなことなかったのに最近はずっとそういう状態になっているということはないでしょうか。実はこのようになってしまう理由は年やからではなく、ある別の理由があることによってそういった朝の状態になってしまいます。なのでこの動画では朝にスムーズに起きられるようになるためにその理由を理解していただいて、でその解決法を一緒に実践していきますので、ぜひこの動画見ながら一緒にやっていきましょう。このチャンネルでは20年後30年後も自分の足腰を保つための情報を日々発信しています。この動画最後まで見てもらってよかったという方はグッドボタンを、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。では早速、寝起きに全身ガチガチになってしまって起き上がりに痛みが出てしまうたった一つの理由とは何かというと、寝てる間に寝返りがスムーズにできてないからです。寝てる時のこの寝方が変な寝方してるから固まるんじゃないのと思われたかもしれないですけども、実は寝方よりもどれだけ夜寝てる時にスムーズに寝返りができてるのかの方が圧倒的に大事です。でこれはなぜかというと、ちょっと子供を思い浮かべてみてほしいんですけども、子供ってもうなんかあちこちゴロゴロ寝返りしてると思うんですね。なぜかというと、ずっとじっと同じようにしてると一部分がガチッと固まってしまって血流が悪くなってしまうので、寝返りしてゴロゴロ動かすことによって一箇所で変に固まるということを防いでくれてるんです。実際に全く体に痛みのない方が全然寝返りのできない、まあ棺桶のような箱の中ですね、箱の中に入って、で一晩寝てもらうと朝起きる時に痛みで全然起き上がれないという状況になるんです。でこれはなぜかというと、寝返りができない状況に強制的になってしまうと全身がですね、その状況によって硬くなってしまう。で筋肉が固まることによってその動き始めに痛みが出てしまうからです。つまり朝ガチガチに固まらずスムーズに動くような状況を作るために大事なのは、寝返りしやすいような体の状況を作ってあげる、これが大事になってきます。では次に、じゃあ具体的にどうすればこうやって寝返りがしやすい状況が作れるのかなんですけども、これを作る上で大事になってくるのが、顔とか手とかこの末端が動きやすい状況を作ってあげることが大事になります。これどういうことかというと、例えば上向きに寝てもらって、この手とか頭とかを全く動かさずに寝返りしようとしてみてください。これやってみると分かるんですけども、頭と手とかが動けないと寝返りってできないんです。なので寝返りしやすい状況を作るために大事になってくるのが、まずこの頭が左右に動きやすいような枕を作ってあげる、これがまず一つ目大事になります。で次に、この末端からこの上半身です、この部分がしっかりと左右に動くってことができてないと左右にゴロゴロ寝返りしにくいので、そういったセルフケアを日々やっておいて、こうやって末端から左右に動きやすいような状況を作っておく、この二つが大事になってきます。そこで今からまず首が左右に動きやすい枕の作り方をお伝えして、で次にこの体をしっかりと動かすための体操を実践していきますので、この動画を見ながら次は一緒にやっていきましょう。はい、では今から寝返りしやすくするための枕の作り方についてお伝えします。この枕を作るときに用意してほしいものが、まずこういったバスタオルです。バスタオルを2つ用意してください。でさらにこういったフェイシャルタオルです。フェイシャルタオルを1枚もしくは2枚ほど用意してください。で枕でよくある質問が、どういった高さの枕にしたらいいんですかであったり、どういった柔らかさの枕にした方がいいんですかと言われるんですけども、これは結論、先ほどお伝えしたように左右に首が動かしやすい、寝返りしやすい高さ硬さにする、これが正解になってきます。でこの硬さはあまりにも柔らかすぎると沈み込んでしまって、それのせいで左右に動かしにくくなりますので、だから硬さとしては、まあ、バスタオルみたいなこれタオルで十分です。こういった硬さのものを用意してください。で次に、これ結構ちょっと高めの枕ですけども、普段自分の使っている枕の上にちょっとまずは寝てもらって、でその状況で左右にですね、左右に首を動かしてみてください。でこの左右に首を動かす感覚をちょっと、今の自分の使っている枕でチェックしてみてください。
で次にこのバスタオルを折ったものを用意してもらって、このバスタオルの方にですね枕をちょっと変えてもらって、でこの上に次は寝てみてください。で寝てもらって次は首を左右に動かしてみてください。で先ほどご自身が使った枕と比べてどっちがこう左右に動かしやすいかをちょっとチェックしてみてください。で私自身は先ほどの高い枕よりも今のこのバスタオルの枕の方が左右にこう動かしやすくなったので、だから私自身は高い枕よりも低い枕の方が合ってる高さというふうに判断ができます。でさらにここから高さをさらにチェックするためにこのバスタオルもう一つをここに当ててみてもらって、でその上にタオルを引いてもらって、これでまた、左右に動かして左右に動かして動かしやすさをチェックしてみてください。で私自身は2つにしたら月は寝返りしにくくなりましたので、だからバスタオル2個よりもバスタオル1個の方が自分の首、頭に合っているという判断になります。でさらにこの高さを微調整するためにフェイシャルタオルをこのように折って、でこのバスタオルの上に置いてですね、だから少し高さをつけてみてもらって、これでまた左右に動かして、自分の先ほどと比べてですね動きやすいかをチェックしてみてください。で私自身は今この高さが一番もうスムーズに左右に動かしやすくなったので、私自身ですねこれ個人差あります、個人差があるのでこうやって調べてほしいんですけども、私自身はこの高さが自分に合ってる枕の高さっていう判断になります。ではこの自分の枕ができたら、あとはこれをもうシンプルに枕にして寝ていただくと、もう首が左右に動かしやすくなりますので、首が左右に動くと首が動いた後に絶対体がついてきますので、寝返りがしやすい状況が作りやすくなります。ではこれで枕の高さを合わせてもらったら、次にこの手先ですね、手の末端から体を動かしていくということを動きやすくするための体操を一緒にやっていきます。ではまず一つ目の体操ですけれども、まずこの右手ですね、右手のこの指先を反対側の方にぐーっと伸ばしてですね、伸ばして、でこの時に足は肩幅の、ポジションに取ってもらって、で行けるとこまでぐーっと指先を伸ばしてくる。で指先、肩、背中がぐーっと伸びて向こう側に行かす、要は手が動いて体が動くということをしっかり連動してするようにしたいので、行けるところまでぐーっと伸ばすということをしてください。でできたら次反対ですね、反対も同じ要領でこちら側にぐーといけるところまで伸ばしてくる。でこれで1ですね。でまた反対にグーッとやる。で左グーッとやるんですね。これを左右1セットで10回実践していきます。では今から10回一通り実践していきますので、この動画を見ながら一緒にやっていきましょう。ではまず立つ姿勢ですけれども、足を肩幅程度に広げてもらって、で右手から右手を左側にグーッとして、で左手しますね。ではやっていきます。まず右手からですね、はい、右手グーッと伸ばして、はい戻して、はい左手グーッと伸ばして、はい1、はい右手、はい左手、2、右、はい左手、3、右、はい左、4、右、はい左、5、右、はい左、6、右、はい左、7、右、はい左、8、右、はい左、9、あと1回です。右手、はい左手、10。はい、では次にこの親指ですね、親指をまず下にしてもらって、下にしたままこの例えば右手やった場合は左斜め下にぐーっと体を倒して、手をぐーっと床につけるようなイメージでぐーっと下までしていきます。行けるとこまでですね、行けるとこまで行ったら次は親指を上にして斜め、次は右上の方にぐーっと持っていく。でまた下、はい上ですね、これを、下上1で10回右やったら、次反対も下上を10回ですね、これを実践していきます。
ではこれも一通り実践しますので、この動画を見ながら一緒にやっていきましょう。では右手いきますね。右手からいきますね。はい、左斜め下、はい、右斜め上、1、はい、下、はい、上、2、下、はい、上、3、はい、下、はい、上、4、下、はい、上、5、下、はい、上、6、はい、下、はい、上、7、下、はい、上、8、はい、下、はい、上、9、はい、あと1回です。下、はい、上、10、はい、じゃあ次左手いきますね。左手を下上でやっていきますね。はい、下から右斜め下、はい、左斜め上、1、はい、下、はい、上、2、下、はい、上、3、下、上、4、下、はい、上、5、下、はい、上、6、はい、下、はい、上、7、下、はい、上、8、下、はい、上、9、あと1回です。下、上、10、はい、では終了です。お疲れ様でした。はい、では先ほどの体操を1日2回か3回ぐらい実践してみてください。それで実践して末端から体がついてくるということをすると、寝返りするときは絶対に頭が動いて、手の末端が動いて、で体がついてくるというふうに寝返りしますので、自然な寝返りがしやすい状況を作ることにつながりますので、ぜひですね、朝なんかもう全身カチカチに固まってしまって、もう起き上がるときに痛みが出るという状況でお構いの方は、今回の内容を実践していただいて、朝にですねスムーズに起きる状況を作っていただければなと思います。動画最後までご視聴いただきありがとうございました。動画を最後まで見ていただいた方に、関節痛を自分で解消して杖なし、手術なしで一生自分の足で歩くための3ステップ動画講座という3本の動画をプレゼントしています。そちらが下の概要欄にある LINE 登録いただくと受け取ることができますので、興味ある方は下の概要欄も覗いてみてください。では以上になります。次回の動画でもお会いしましょう。さよなら。